鹿児島 SDGs セブンティーンカラーズ。この番組では SDGs に取り組む県内の企業や人を紹介します。こんにちは、鹿児島 SDGs ナビゲーターの中垣ルルです。今回は双葉のウェルビーイングを紹介します。心も体も健康的で満足度の高い状態を表すウェルビーイング。価値観の多様化や人手不足が叫ばれる昨今、多くの企業が取り入れようと注目しています。イベントや式典などの会場設営を行う双葉が取り入れたウェルビーイングとは。私が男性では初めて育休を取得させていただいたんですが、会社から積極的に育休を進めていただいたので、ためらいなく取得することができました。初めての子育てということもあって、子育てに戸惑う妻のサポートができたり、生まれて間もない子供と貴重な時間を過ごすことができて、とてもありがたかったです。ウェルビーイングに取り組むことで社員の離職率も下がっているそうです。以前が悪かったっていうわけではないんですけど、休みとかをプライベートな時間だったり家族との時間だったりとかを取りやすい環境が作れてきてるのかなとは思います。なのですごくいい風にというかいい方向には進んでると思います。会社の中、先ほど見ていると、男性も女性もそれぞれたくさんいらっしゃるなと思うんですけど、その中でこう働く環境っていうのは中島さん的にいかがですか？そうですね、いろんな部署がもちろんあるので、 でもそれぞれコミュニケーションがないかっていうとそんなこともないので、みんなうまくコミュニケーション取って仲良くやれてるかなとは思います。うちの会社の仕事って力仕事が多いので、お互い助け合って、ちょっとフォローし合ってっていうのは見えるのかなと。力仕事が多い設営スタッフにも女性が。今現場スタッフって女性は他にいないです。自分が一人だけなので。でもなんか周りの方が優しかったり話しかけてくれたりするので、心細いって感じたことはないです。ただやっぱりどうしても力仕事も加わってきますし、大変だったりしませんか？重いものはもちろん、無理しなくてもいいよって言ってくれるし、そこに関しては全然働きにくいっていうことはないです。春から新入社員女性のスタッフが増える予定なので、優しく、教えてもくださったことを後輩にも教えていけたらいいなと思っています。ルルズアイ。子育て応援企業や女性活躍推進宣言企業に登録、健康経営優良法人に認定されるなど、働きやすい職場作りに積極的に取り組んでいました。ジェンダー平等を実現するために、男性も女性も働きやすい活躍できる会社を目指し、会場設営を通して今後も鹿児島のイベントを全力でサポートできるよう努力してまいります。新社屋を建設予定の双葉、従業員の満足度がさらに高まることを期待しているそうです。みんなで鹿児島 SDGs。